今日の試合見てアスナ現時点で左インサイドアウト誰が一番いいですか？あのね、ハバーツ現時点だとさ、ちょっと足りないというか、クオリティ的にそこミスるんかいとかあるけど、ハバーツがさ、じゃあライスも強いと思うんだけど、ハバーツが一番ね、このスペースにクロス上がった時に突っ込んだ時に怖いんだよね。やっぱこの、ハバーツの上背とスペース飛び込める能力で言うと、このジェズスとかエディが釣ったところにこの第二のストライカーみたいな感じで入っていく、この能力。この高さがあると、ちょこちょこ繋がなくてもこのパターンの得点増えるから、それを狙ってるのかなとかいうシーンはよくありましたけどね。